はい、どうも、ケルです。今日もね、ロマサガ RS やっていきましょうということで、15はね、追加されました。15-2-5最終走ね、一応第1章最終話というふうになっております。はい、第1章がこれで終わりというふうになりますね。はい、15は完結。次は第2章ですね。で、この15-2-5、一番最上階にいる黒い方向の行方。ここで初回報酬の SS 武器が2種もらえます。で、ボスは、水晶竜ですね。で、こちらですね、なんと、耐性にザン・ダ・トツがプラス30ありますので、普通に攻撃してたら、ちょっとね、ダメージが通りにくくなります。で、霊もプラス50あります。レジストされます。で、あと、雷と熱が、マイナス35ウィークで決められるようになっております。で、状態異常耐性の方はすべて999プラスですね。で、やってみたんですけど、はい、一応このメンバー、アセルス、シルバー、ギュスターブ、エレン、シロバラ、戦闘力45,387で、一応ね、全力オートではクリアできました。3ラウンド制なので、まあ、1ラウンド目、2ラウンド目ね、雑魚を倒していかないといけないんですが、3ラウンド目の水晶竜も、HP はね、少し多めかな。ちょっと硬いかなっていうぐらいで、うん、まあ、そこまで難しくはないと思う。うん、これぐらいの、まあ、戦闘力あれば、全力オートでもいけるし、まあ、手動入力で、行くんであれば、少し戦闘力がね、まだ低くても、うん、手動入力でしっかりと吟味して戦えば、いけるんじゃないのかな、と思いますね。うん。で、石化攻撃もしてくるので、まあ、それの対策対応は取っといた方がいいかもしれませんが、今のところ私まだ一回も石化を受けたことはありません。はい。それではね、行ってみましょうか。どんな感じか。はい、1ラウンド目にね、ディアブロとシュラーク出てくるんですが、まあ、ディアブロがね、前にいるんで、後ろの2人、シュラークに攻撃当てたいのであれば、全体攻撃、範囲攻撃、関節攻撃持っていけばいいと思いますし、ディアブロをね、麻痺させることもできます。はい、で、このディアブロはですね、螺旋回廊とかに出てくるね、ディアブロと違って、死神の鎌とか使ってきません。なので、もう普通に殴っていけば落ちますんで、全力オートで十分です。高速の油、17,000。はい、1ラウンド目はね、こんな感じですね。で、2ラウンド目も、もう大したことございません。いつも出てくる敵ですね。うん。クエスト、周回でもよくお目にかかる敵。まあ、ヒーラーしっかりと入れていけば全力オートでも十分問題ないし、手動入力であればもっとね、簡単に楽にいけると思いますね。なので、この 15-2-5、周回には向いてると思います。うん。まあ、特にね、その、接待はどこだ、接待はね、ザン、ダ、トツ、どれだっていうこともなく、うん。どのキャラクターでもね、育っているキャラクターがしっかりいればいいと思いますね。一枠に、そうですね、育成枠入れる余裕があってもいいんじゃないのかなと思うぐらいね、そんなに難しくはありません。まあ、なので、そうですね、15は解禁になって、まあ、能力値上限も、解放されてると思いますので、育成周回にこの 15-2-5 を選んでも問題ないと思いますね。うん。まあ、全力オートで行く場合であれば、やはり戦闘力とか、まあ、育成はしっかりできているキャラクターの方が、そうですね、全滅の、まあ、頻度は下がるかなと思いますし、まだ他にもね、周回、おすすめの場所ありますんで、後で紹介したいと思います。まあ、オーバードライブゲージも溜まりますので、ここでね、手動入力でオーバードライブ連携使ってもいいですし、このまま全力オートで放置しといても勝てます。なので、育成周回にも全然向いてますね。はい、まあ、こんな感じで、まあ、そんなにね、本当強烈な技をね、やたら使ってくるというような印象もありませんので、まあ、育成したいキャラクターをね、入れていけば、なんとかいけるんじゃないのかなと思いますので、皆さんチャレンジしてみてください。はい。まあ、あとね、この、今回の育成集会のね、場所、どこがおすすめかなんですけど、15-2-1、ここは簡単ですね。
あと15の2の2も、まあまあ、楽かな。うん。あとはね、武器厳選によってどこに行くかっていうのがね、変わってくるんですけど、体験だと、ツバイハンダー。さっきのね、水晶竜のところで、ツバイハンダー、体験落ちますし、そうですね、まあ、残キャラが好きな方は、15の1ですね。15の1で、この15の1の5と、15の1の2、乱世の道っていうところでも、スキアボーナがね、片手剣がドロップできますので、うん。まあ、どっちかというと、15の1の2、乱世の道、その2の方が、まあ、片手剣ね、スキアボーナの方は、こちらの方がまだ楽かなと思いますね。まあ、育成も兼ねるなら15の1の5ですね。うん。で、まあ、結構ね、武器が10種類ありますので、いろんなところ試してみてもいいと思うんですが、まあ、そんなにね、強くはない。うん。15の2。2の4。かな。ここでね、カスタムスナイパー10がドロップするんですが、ここが少しちょっと難ありかなって印象は受けました。全力音でいきましょう。1ラウンド目にね、このスコーピオン2体出てくるんですが、ここはね、乱れ月がなんかね、飛んでくるんで、まあ、それさえ気をつければ特に問題ないかなっていうところですけど、うん。まあ、早いパーティーメンバーであればね、先に殲滅することもできますし、で、あと2ラウンド目。ここはね、敵が多いんですけど、後ろの、1列、縦1列のビートル、あの辺は弱いです。はい、一発で落ちます。なので火力アタッカーがしっかりいればね、問題ないと思いますんで、全体攻撃持ちのね、スキル持ちのキャラクターもいれば問題ないですね。はい、2ラウンド目ももうこんな感じで、そんなに難しくないです。で、最後ね、カイザーアント。こいつだけがちょっとね、ちょっと鬱陶しいかな。うん。地裂撃、クラック、全体攻撃か。うん。を頻繁に使ってくるんで、ヒーラーが倒れてしまうとちょっとしんどいかなってとこなんで、そこだけちょっとね、編成見直してもらえれば、うん。そんなに難しくはないと思いますね。今回はちょっと音速拳を多く使ってきますね。うん。音速拳縛り、今回は。パターンがあるんかもしれませんね。ちょっとわかんないけど。まあ、ここはね、ちょっと、めんどくさいなと思ったんですが、まあ、今の感じでいけばそうでもないですね。うん。まあ、今回15は本当にね、難しくないんで、育成周回に向いてますし、やりやすいと思いますんで、皆さんぜひね、15話での育成周回と、武器厳選、はい、頑張っていきましょう。はい。ということで、そうですね。15の2の1。ここも見てみましょう。1ラウンド目は、敵1体だけ。はい。まあ、キャラ2人で倒せたんで、BP もね、ここで貯められるんで、範囲攻撃なんかも使いやすいかもしれないですね。で、後ろの2体、ナイトフォーク。あれもね、そんなに強くないんで、全体攻撃とか範囲攻撃をね、当てていけば、先に、フルフルよりも先に落ちると思うんで、うん。まあ、フルフルのね、水長剣、まあ、その辺ぐらいがちょっとね、うん、気にしてればいいかなっていうぐらいで、まあ、全力オートで全然いけると思います。まあ、今回15話ではね、武器厳選も兼ねてますんで、まあ、これぐらいのね、敵の強さの方が、ちょっとね、やりやすいかな。
あんまり強いとね、ちょっと武器厳選もしんどくなってくるんですが、うん、これぐらいなら全然やりやすいと思いますんで、ぜひね、チャレンジしてほしいなと思います。金のロッド。ここではね、ロッドですね。ロッドでした。ロッドが落ちます。強さ。あとは強さプラスですね。15の2の5。最後のね、水晶竜のところで、体型のね、ツバイハンダードロップしますが、15の2の2。ここでも、体験ツバイハンダーがドロップするので、水晶竜戦うめんどくさかったら15の2の2、黒木と仮想ね、ここでいいと思います。まあ、今回ね、どこでやっても簡単。うん。おすすめっていうよりも全部どこ行ってもいいし、武器はね、10種全部厳選しないといけないので、15の1と15の2、両方ともね、すべて回った方がいいと思いますので、うん、どこも難しいところはないと思いますので、うん、全力でも育成周回できると思いますんでね。はい、ぜひ試してください。まあ、特にね、その残パーティーで縛った方がいいとか、ダパーティーね、凸パーティーで縛った方がいいとかいうような、こだわりはなくてもいいんじゃないのかなと思いますね。今回の15話は。うん。育成枠を一枠入れても全然問題ないぐらい倒せるんじゃないのかなと思います。まあ、全体攻撃、範囲攻撃持ちのキャラクターがね、多めにいると楽にはなるかもしれませんね。はい。まあ、こんな感じでね、本当に育てたいキャラクターを入れながら武器厳選ができる15話なので、うん。ありがたいですよね。うん。まあ、ぜひね、試してください。はい。ということで、今回新しく追加された15話の、まあ、育成周回、おすすめ場所はどこだなんですけど、15話に関しては本当どこでもやりやすいと思いますし、まあ、武器厳選ね、するには、すべて回っていかないといけないという状況なので、うん、特に難しいとこもないし、最後の15の2の5、水晶竜もそんなに強くないんで、うん、全然武器厳選できると思いますし、育成習慣もできると思いますんで、はい、ぜひ皆さんね、頑張ってほしいなと思います。私もね、力プラスとか強さプラスね、すべてのキャラクターに、最上級の武器をね、持たせてあげられるように厳選やっていきたいと思いますんで、はい、また新しい情報がありましたら動画でお伝えしていきたいと思います。ということで、今回の動画は以上になります。最後までご視聴ありがとうございました。この動画が面白かった、参考になったら、高評価、チャンネル登録、よろしくお願いいたします。それではまた次の動画でお会いいたしましょう。コウジロウゲームズでした。バイバイ。